この花光さん、彼女はどう？光ちゃん？はい。この花光ちゃんね。ええ、生徒会の。あなたに渡すものがあるのよ。これ。ある人から預かってきたの。光ちゃんに届けてほしいって。ある人？あなたの特別な人って言えばわかるかしら。え、特別な人？あ、どうぞ。ありがとうございます。いいのよ、私はミツバチだから。で引っ張りだこなんです。へえ、すごいね。アマレ様が？大会の送迎セレモニーの前に会いたいって。今度こそ思い切って渡そうと思うの。そう、よかった。頑張るのよ。始まっちゃう。玄城様？いや、待たせたね。まだ始まらないの？そろそろですわ。ほら、エトワール様もいらっしゃいました。セレモニーが始まろうとしているのに、賢者さんたちは何をしているのかしら。この手紙、あなたが。そうだよ、光。おや、喜んでくれると思ったのにな。アマネはセレモニーの準備で忙しい。ここに来られるはずがないだろう。どこへ行こうと言うんだい？話してください。アマネなら心配いらないよ。君一人見送りに来なくても気にも留めないさ。イカロスを知っているかい？イカロスは太陽に近づきすぎて落ちてしまった。君もアマネという太陽には近づけない。悲しむことはないよ。私も太陽だ。ほら、君は私という太陽になら触れることができる。さあ、私に触れてごらん。愛してるよ、光。見送りに来てくれるかい、光。アマネ先輩、行きます。アマネ先輩。やってくれる。それでこそ落としがいがあるってものさ。お見送りありがとうございます、エトワール様。素
敵だね、あまねさん。ひかりちゃんが夢中になるのもわかるよ。おかしいですね。え？ひかりちゃんの姿がありません。あまね様をお見送りしに来ないわけがないのですが。そういえばそうだね。不安でもあるの？あ、そんな風に見えるけど。いえ、大丈夫です。そう。気のせいね。大会、頑張って。あ、ありがとうございます。不安？必ず行きます。おかしい。この花光の姿がないわ。健丈さんと木屋敷さんも見当たらないし、どうなってるの？行こうか。あら、ひかりちゃん、そんなに急いでどこへ行こうとしているの？あまねのことは諦めるんだ、ひかり。確かこの辺りで会うって。ひかり、いないの？ひかり、あ、これは。輝く太陽、青き空、緑の風がそよぐ。愛し合う二人を自然も祝福してくれているよ。この道でいいの？ええ、こっちの方が近道ですわ。ひかり！今の声。はい。どこにいるの、ひかり？ややちゃんですわ。うん。分けして探しましょう。いや、もっとゆっくり愛を育みたかったが仕方ない。でも心配しなくていい。私の愛は素晴らしいものだから、すぐに忘れることができるさ、あまねのことなど。